こんにちは、ただ服を作るの泉です。今回はこの1枚で可愛いワンピースの本の中から10番のベルト付きカフタンワンピースのじっくり解説後編の動画になります。難しそうと感じるポケットの部分を重点的にゆっくり解説していきます。簡単なワンピースを作ってみたいなという方、ワンピース挑戦してみたいけど一人では不安だなという方はぜひこの動画を参考に一緒に作ってみてください。ただ服を作るでは自分一人で洋裁に挑戦するのが不安だなという方や、自分の体に合ったサイズで服を作りたいという方、自分好みのデザインで服を作りたいという方のためにメンバーシップただ服の家を用意しています。週に2回ほど平日の昼間ですがライブ配信を行ってパターンの考え方の基本的なところからパターンの書き方、あとは市販の型紙のサイズ変更の仕方なんかを講座のような感じで行っています。そのライブ配信の時には随時質問にお答えしています。気軽に参加できるパターン教室、洋裁教室と思っていただけるといいかななんて思います。もし興味のある方はぜひただ服の家遊びに来てみてください。それでは早速スタート。それではポケットを作っていきたいと思います。ポケットの袋布、これが全部で4枚あると思いますが、これ4枚すべてにぐるっと全部一周ロックミシンもしくはジグザグミシンをかけておきます。で、どこからロックミシンをかけてもいいんですけど、個人的にうまく縫いやすいなと感じるのはこのカーブのここから始めてぐるっとロックミシンをかけてきます。で、最後ここは生地をこういう風に引っ張ってあげると生地がまっすぐになるので、ここを切り落とさずにロックミシンがかけられるかなと思うので、ここのポケットの袋布にロックミシンをかけておいてください。袋布の周りにロックミシンがかけられたら、次はこんな感じで身ごろは表面を上にしておきます。で、その上にポケットの合い印を合わせるようにしてポケットの袋布を乗せるんですけど、ポケットは裏面が上に来るようにしておきます。つまり身ごろとポケットの袋布が中表になるようにして合わせます。で、きっちり合い印も合わせてください。こんな感じで身ごろとポケットの袋布を中表に合わせます。で、ここのピンで留めている部分がちょうどポケット口の合い印のところなんですけど、このポケット口の合い印から反対側の合い印のところまでを 0.8 センチで縫います。なのでこの上からは縫いません。ここから 0.8 センチで縫ってきます。反対側も同じように 0.8 センチでポケット口の部分だけを縫っておきます。今これは身ごろとポケットが中表に合わさっている状態ですが、これをピラッとめくってポケットの表面が見えるようにしておきます。そしたら今縫った 0.8 センチの部分でポケットの袋布を折ってアイロンをかけます。で、この時に上の部分と下の部分もしっかり 0.8 センチで折り目がつくように長さを揃えてアイロンをかけてあげてください。反対側も同じです。そしたら今のポケットの袋布が前と後ろの身ごろについていると思うので、今の脇の部分を中表に合わせます。で、今からこの脇の部分を縫っていこうと思うんですけど、その前にこの脇を縫い合わせると服がどんどん立体になっていくので、服が立体になる前に裾の部分を三つ折りで折ってアイロンをかけておきたいと思います。裾の縫い代は 2.5 センチなので、最初に 2.5 センチで折ってアイロンをかけて
一度開いて1センチで折ります。そうするとこんな感じの裾の三つ折りができるかなと思うので、こんな状態にしておいてください。先に裾のアイロンをしたら、いよいよ脇の部分を縫っていきたいと思います。この袖の脇の部分、身ごろと袖の縫い目の部分を揃えてピンで留めます。身ごろの脇を合わせて、今ミシンで縫ったここの部分をピンで留める。その下もミシンの縫い目があるところまで留めておきます。で、あとはスリット開きのところにも印があると思うので、そのスリット開きのところでピンを留めておきます。しっかりずれないようにピンで留めたら、この袖口の部分から脇の部分を通って、まずはポケット口の合い印のところまでミシンで縫って、ここで返し縫いをして一旦糸を切ります。で、開けてまたポケット口の下の合い印の部分に針を刺して返し縫いをして、スリットの開き止まり、縫い止まりのところまで縫ってきて、ここで返し縫いをしてあげてください。このポケットのステッチは 0.8 センチのステッチになるので、1センチで縫ってくるとちょうど2ミリ外側に身ごろを縫い合わせるミシンの縫い目がきます。で、ここのポケット口のここの縫い代は一緒にこうやって中に入れておくと、一緒に1センチのところで縫ってしまう可能性があるので、ピッと引っ張り出しておいてあげると一緒に縫い込まないでいいかなと思います。もしこのタイミングで袖口の部分に三つ折りのアイロン線がついていない場合には、この袖下のところを縫っていく前にしっかり三つ折りで折ってアイロン線をつけておいてあげてください。袖口の部分、こういう風に今縫ってしまうと筒状になってしまうので、そうすると三つ折りがしづらくなるので、この平らな状態でアイロンをかけておきますね。で、袖口の三つ折りの線が折られていたら、ここを縫い代1センチで縫っていきます。こんな感じでポケットの袋布のここの上の縫い代はピッと引っ張り出して、で、さっきのポケットのステッチがあるところまで1センチで縫っていきます。で、次はまたこのミシンのポケットの袋布をつけたステッチのところに縫い代1センチで針を刺して返し縫いをして、スリットの開き止まりのところまで縫っていきます。この下の方もここはピッと横に引っ張り出しておいてあげるといいかな。こんな感じでちょうど 0.8 センチのステッチと今の1センチのステッチがこんな感じで隙間が空いて、こんな感じで縫われていきます。そしたら今の縫い代の部分を開いてアイロンをかけます。このスリットのここの部分も1センチで折ってアイロンをかけておいてあげてください。で、一番下の裾の方は1センチの縫い代のところを 1.2 センチとかちょっと多めになるようにして折ってアイロンをかけておきます。この下の方は 1.23 センチになるように、気持ち裾に向けて縫い代が多く折られるような感じで折っておきますね。で、ここのポケット口のところも1センチ、縫い代は1センチになるようにして折ってアイロンをかけたいんですけど、目安としてここのポケットの袋布よりこっち側に身ごろの方の縫い代が 0.2 センチ出ていればだいたい1センチになるので、ここで 0.2 センチ身ごろの縫い代がちょっと出ているようにして折っておきます。で、袖の方も全部縫い代は開いておきます。
縫い代をしっかり開いてアイロンで折ったら、次にここのポケット口にステッチを入れていきたいと思います。前身ごろ側の方にこの字でポケット口にステッチをかけていきます。この上と下は返し縫いをしてあげると丈夫になります。私の今ポケットは、これはこっち側が前身ごろ側なので、前身ごろ側のこのポケット口の空き止まり、ここの部分からスタートして、ここを返し縫いをして 0.5 センチ幅、ここが 0.5 センチ幅になるようにステッチをかけてきて、下の部分もこの空き止まりの部分で返し縫いをしてあげます。こんな感じでここのポケット口にステッチをかけられたら、この後ろ側のポケットの袋布をパタッと今の前身ごろ側の袋布に重ねてあげます。で、ここのポケットの袋布の形を合わせて、で動かないようにピンで留めます。そしたらここのポケットの袋の周りを 0.5 センチでステッチをかけていきます。ポケットの袋布のここの部分はこんな感じでちょっとずれる感じになりますが、気にせずこのまま合わせて、でここの部分でこの縫い代と一緒に縫って 0.5 センチでステッチをかけていきます。はい、こんな感じで 0.5 センチでステッチがかけられたら、もう一本この外側にステッチをかけます。はい、こんな感じでポケット二重でステッチがかけられたらポケットは完成です。あとはもう超簡単。この裾のスリット開きの部分をこの裾の部分から 0.5 センチのステッチで縫ってきて、ここの部分で返し縫いをして、で反対側も 0.5 センチのステッチで縫っていきます。で裾の三つ折りは開いた状態で縫います。このスリット開きの部分まで縫ったら、裾の三つ折り、あとは袖口の部分の三つ折りの部分をしっかり折ってぐるっとステッチで留めていくだけです。生地によっては時間が経ってアイロンの線が取れかけてきているものもあるかと思うんですけど、そういう時にはもう一度アイロンかけ直してあげると綺麗にステッチができます。このベルトの部分は4センチ幅で作ってます。でまずは半分に折ってアイロンをかけます。一度開いて 0.7 センチくらいかな、少しこの真ん中の折り目に隙間を空けたいので 0.7 センチで折ってアイロンをかけていきます。片方がこんな感じで 0.7 センチで折れたら、反対側も同じように 0.7 センチで折っていくんですけど、もしその 0.7 センチ測ってまっすぐ折るのが大変だなという方は、こんな感じで真ん中の折り目で折ってあげる。そうするとこうやってちょっと生地が飛び出るので、ここの分を折ってでアイロンをかけてあげる。こんなやり方でもどちらでもいいかなと思います。こうやって折ってあげて開いて、で内側に入れてあげるとこんな感じでちょっと下の方が飛び出ることもあるんですけど、だいたい同じような長さで揃うので、こうやってベルトにしてもいいかなと思います。そしたらこの両サイドは内側に折り込んで1センチ折り込んで折る。でステッチをダーッとかけていってあげてください。
こんな感じのウエストベルトができたので、これをつけます。はい、完成です。はい、ということで今回はこの辺でおしまいにしたいと思います。最後まで見ていただきありがとうございました。バイバイ。